ひでチャンネル。すごい。石がいいよ。わあ、いい。野球ボールとバット。バットは530円ぐらいで、ボールは220円。チャンバラの剣が欲しかった。ね、これさ、ここ登ってここ登れるかな。なんかあんまりしてないけどな、星が点数はなんか星が金銭の食べるの。星が点数お父さんもごちそうさまでした。美味しかったでした。いっぱいおる。なんでこの近く？後ろ。うわ。こっから落ちたらあっくんはもう死ぬ。ね、お母さん、ちょっとぐらいはキャッチボールできる。はい。今回は山の一番上に来ています。終わり。なんかいろいろついてる。あっくんトントンして。トン。もう一回やって。トン。マシンと。ワシントンね。そうなん？もトントン。う一個何やった？昨日のニトン。
探してきたぞ、たくさんこの燃えるやつ集めてきた。ありがとう。ほら、みんなが集まれるようにこれ持ってきた。ほら、ザクザクある。今日は結構燃やせる。これでいいよ、お母さん。寝るためにいっぱい集めてた。あっかんがしてくれたよ。あかんやだ。ここでさ、真ん中にストーブ置いてさ、見て。でここでそのストーブの上でさ、すき焼きしてる。焼き。入り口、これめっちゃでかい。これ昔の家みたい。これもうはい、いじめんよ。かわいい。取り放題。あれ全部取ったら夜ボーボーや。あれ全部取れて。足湯もあるね。どんだけ広いの。あ、階段やった。確かこうやって見たらなんか。はーい。川やで。バイバイ。川やで。ああ。15分ぐらい、10分。今5時13分やけん。はい、置いてください。今日は時間がないのでライターでつけます。いいよ、話して。これを入れた葉っぱがどうなる。何秒？はい、いいよ。そんぐらいでまた決定して。リボック。いくよ。いいよ、ちょっとでいいよ。そうでギュギュッてギュギュッてして。ギュギュッとして。ちゃんとギュギュッて。そう。そんなに丁寧じゃなくてもいいけど。丁寧に。どうせぐちゃぐちゃになる。今日はじゃん
焼きです。うまそう。うまい。じゃあ白ご飯ついでいきます。うまい。肉うま。あこ美味しいですか？はい。なんかテンション低いね。何がライトは？美味しいです。おかず、肉は。おかずなくなったよ私。うまっ。からのあっこに眠たい顔。やばい。もうなんか塊よ。これもう火を入れたのやばい。あっくんくん。そんな熱くない。どう？うまっ。口見て。美味しい。美味しいですか？はい。どこら辺が美味しいか説明して。食レポして。食レポして。無理無理。鳥お父さん。そうか。ブヒー。つけたブヒー。どうやる？美味しい。どう？あっくん。美味しい。熱い？
そうやけどね。